皆さんこんにちは、わたがしです。今回のテーマなんですけれども、遠隔とか出玉操作についての持論をですね、台本なしでお話しさせていただこうかなと思います。で、今回のこの動画はですね、前回に引き続きではあるんですけど、ボーダー理論で立ち回っている方とか確率信者の方とかは絶対に見ない方がいい内容となりますので、もうここで動画をもう確実に閉じてください。そういった方、多分最後まで見ていただいても、おそらくね、不快な、コメントをしてくるだけだと思います。そんなことありえねえよとかね、出玉操作なんてあるわけねえだろ、パチンコは完全確率に決まっている、どうせそういったコメントが来ると思いますんで、そういった方々はもう絶対にね、ここで動画を閉じてください。はい。で、なぜこういった動画アップしようと思ったのかっていうと、私の LINE アットの方でですね、こういったメッセージが届きました。まずはそれを読ませていただきます。もちろん本人に許可得てますので安心してください。じゃあ読みます。わたがしさん、こんにちは。いつも YouTube 拝見しております。ためになる動画ありがとうございます。今日は一つ質問があって、わたがしさんに連絡させていただきました。以前、わたがしさんは個人遠隔はないというふうに動画で話してましたが、一昔前の動画を拝見すると、出玉操作はあるというふうに解説していました。昔と今とでは意見が変わったということでしょうか。もし違う意見をお持ちでしたら教えていただけるとありがたいです。よろしくお願いします。追伸、いつも、動画グッドボタン押していますよ。これからも、頑張ってくださいね。ということで、メッセージありがとうございました。グッドボタン、本当励みになっております。これからもよろしくお願いします。ということで、この方気になる部分っていうのは、最近の動画では個人遠隔はないと、いうふうに言ってたんだけれども、一昔前、その2年ぐらい前の動画を見たら出玉操作はあるというふうに解説していたことについて、ということで、解説していきたいと思います。一切台本とかないので、本当思ったことを素直にズバッと言わせていただくんで、本当ね、波理論で立ち回っている方とか、こういったね、出玉操作あるんじゃないかと思っている方だけ最後まで見ていただければと思うし、エンタメ感覚で、聞いていただければと思います。私が話すことすべてが正しいってわけじゃないと思うし、すべてを鵜呑みにせずに、聞いてください。はい。じゃあね、言わせていただくんですけど、教材とか、あるいは、私の LINE アットの方にはね、直接、こういった質問来た時っていうのは、丁寧に答えさせていただいてるんですけれども、まず、遠隔の定義ですね。遠隔って何ってことだと思うんですけど、私の意見としましては、大当たりを、誘発することができる。そして、外れの乱数を引っ張ってくることができる。つまりは大当たりも外れも、リモコンとかコンピューターの操作一つで行うことができる。これが遠隔だと思うんですね。で、これ自体は確実に違法で、警察に摘発、されたら一発でアウトっていう感じだと思うんで、現在のホールはもうほぼ 100% やっていないと思います。なので、それを元に話すと、天井ストッパーが何だらって話す方とか、ネット上でいらっしゃいますし、あと、天井ボタン押されて外れてしまったとかいう方もいらっしゃるんですけれども、そういった概念がありえないっていうことになるわけなんですよ。遠隔しているホールがないので、そういった、天井ボタンで外れたとか、天井ストッパーが発動した、U タイム間際で当たってしまったっていうことは、ないっていうことになりますね。で、出玉操作ってじゃあ一体何なのっていうことなんですけれども、出玉操作っていうのは、その当たりを誘発するとか外れの乱数を引っ張ってくるとか、そういったことではなくて、1日のその1台1台のその出玉をですね、あらかじめコンピューターで決めることができる。これが出玉操作だと私は思っているんです。そのなんて言うんでしょう、ホルコンって出玉を管理するために置かれているわけじゃないですか。例えばこの台、玉詰まりが発生していくらいくらの、排出が足りないから、その分を確認して、そのお客様に還元するというか、お渡しするみたいなことを確認するために、ホルコンというものが設置されているんですね。で、このホルコンっていうのは、出玉を管理するために、置かれているものだと思いますが、
おそらく、まあ、それ以外でもそのコンピューター何かしらあってですね、そこで1日の出玉を決めることができると思うわけなんですね。で、その、まあ、どれぐらいまで設定できるのかとかちょっと私よくわからないけれども、まあ、あの時間帯によって設定することができたりだとか、あとは、まあ、タイマー設定って言って、これ絶対もう確実にあることなんですけれども、あの、まあ、ホールによってはないところもあると思うんですけれども、例えばもう満席の島があったとして、その1台ポツンと台が空きました。いや、その台にタイマー設定がされていたとしたら、離席時間、まあ、どれぐらいで設定できるのかわからないけれども、例えば10分間誰も座らなかったら、あの次に座った人が、座ってすぐに大当たりする、大当たりを誘発することができるとか、まあ、そういったタイマー設定というものも確実にあると思います。私自身、まあ、結構前にはなるんですけれども経験したことがありますし、最近でもですね、もう何回も何回も、経験したことがあります。まあ、ただ最近のホールってなんかそこまで満席になるっていうことがないですし、私自身平日で立ち回ってますんで、あの空き台がもうねかなりある状態ですので、なかなかねタイマーを発動することも難しくなってきてますけれども、まあ、それでもねお座り数回転で大当たりとか、まあ、そういったことがありますんで、何かしらのタイマー設定はできると考えています。なのでちょっといろいろとごちゃごちゃしたこと話しましたんで、まとめると、遠隔っていうのは当てることも外すこともできる。で、それはまあリモコンだったりとかコンピューターとかで、そういった信号を送ることができる。これは完全に違法だと思うんですね。で、出玉操作っていうのは1台1台のその日の出玉をコンピューターで調節することができるということで、これは限りなく違法に近いけれどもグレーゾーンなんじゃないかなと考えています。で、今ホールがやっているのはその遠隔はもう 99.999% ぐらいないと。で、出玉操作をやっているホールが大半だと私は考えております。なので先ほど読ませていただいた LINE のね返答をしたいと思うんですけれども、あの遠隔とか、まあ個人遠隔、天井ストッパーとか天井ボタンとかそういったものは一切ないですし、今のホールは絶対に遠隔なんてしていないと思います。で、それは違法だからですね。ただ出玉操作ですよね、こちらは、まあ、あの限りなく違法に近いグレーゾーンだと思うんですけれども、ほとんどのホールが、やっていることではないかなと私は考えます。だって皆さんもね経験あると思うんですけれども、あの天文学的な確率の出来事とかってなんかしょっちゅう起きないですかね。大工の源さんなんてね継続率 93% なのに、まあ、単発なのは仕方ないとして2連とか3連とか5連未満のね、台が多発していたりだとか、逆に10連超えている台がほとんどないみたいな、ラッシュにさえ入ってしまえばあの 50% 以上の確率で10連って超えるわけなんですよ。そんなにラッシュ突入していないんですかっていう感じですし、まあ、もちろん連チャンするときは連チャンしていますけれどもね、うん、それ以外にもあの座った台すぐに金保留が来て当たったりだとか、あとお座りでねすぐに大当たりを引いたりとか、釘が良くてすごくよく回るんだけれども全く演出に発展しないとか、熱い演出が一切来ないとか、まあ、保留ね4つとかでキープできていればそれはね高速召喚になりますんで熱い演出とか控えめになりますけれども、まあ、ただそれでもですねなんか熱い演出が続く台と、静かな演出しか来ない台ってあるわけじゃないですか。なんか演出のね強弱とかあるとか挙動を見て立ち回ろうとか言うと結構ねあの YouTube 上で叩かれたりとか、するわけなんですけれども、でも実際に演出の強弱って私はあると思ってますし、実際それを見て、私は、パチンコで勝ち続けております。なので現在のパチンコでその釘とかボーダーを見て勝てているんだったらもうその立ち回り方で全然いいと思うんですけど、もし勝てていないのであれば、まあそういった違う観点を見てですね、あの出玉操作だったりとかタイマーとかグラフとか、まあ、そこら辺から読み取れることって結構ありますんで、そういった立ち回りも、視野に入れてみてはいかがでしょうかっていう感じで私は思いますけどね。まあ、だからね私はあの他の YouTuber の方とかと全然違うような意見を動画で話していると思います。考え方とか価値観とかもね、全然違くて結構批判されることとか否定されることとか多いんですけれども、まあ、私は、こういうふうに考えております。まあ、私は自分の意見曲げないですね。これで勝っておりますので。なので私はね、釘を見てボーダーを見てなんか長時間ダラダラとね、なんかブラック企業に勤めている社員のような感じでダラダラとパチンコを打つ
とかいうことはもうなくなりましたし、まあ、短時間で大当たりして、まあ、連チャンしない時ももちろんあるんですけれども、プラマイゼロか、まあ、プラスで、帰宅することができております。はい、まあそんな感じでしょうかね。遠隔とか出玉操作についての持論をね、台本なしでお話しさせていただきました。結構まあアドリブだったんでよくわからないことを言っていたかもしれないんですけれども、まあ OK です。もうすでにね、あの釘で立ち回っている方、棒で立ち回っている方、ここまで見ていないと思いますんでね、最初の方で言いましたんで、見ていないと思いますんで、まあ、見ていたら波理論とかね、そういった出玉操作に興味がある方なのかなと思いますんで、まあ、それはそれでいいんですけれども、はい、私の意見を述べさせていただきました。私自身は波理論で立ち回ってパチンコで勝ち続けてますけれども、まあ、結構ねネット上では辛辣な意見が多いと言いますか、波理論なんて勝てるわけないとかね、あのボーダーでしか勝てるわけないみたいなね、そういったことを述べる頭の固い方が結構いらっしゃるんで、そこはね、非常に残念だなって思います。なんかもう少し違う意見とかをね、持てればいいのになとか思いつつ、なんかそういったなんか釘とかボーダーで立ち回っている人って、一つの意見しか考えることできなくて、周りを一切見ることができないので、まあ、こういったあの思考している人ってビジネスに置き換えてもそうですけれども、絶対に成功しないタイプなんですね。なので、まあ、いろいろな視点で、物事を考えれるようになっていただきたいなって思いますね。はい、というわけでですね、ちょっとよくわからない感じなんですけれども、終わりにしたいと思います。で、今回のこの動画を見て何か気になることとか、自分はこういった出玉操作のエピソードがあるとかね、お持ちの方はぜひコメント欄の方に書いていただけるとありがたいです。で、質問がある方はこちらにね、 LINE の QR コードと ID、 そして概要欄に友達追加リンクを貼っておりますので、こちらから直接私に質問してきてください。で、最後によろしければ今回のこの動画にグッドボタンと、あと YouTube のチャンネル登録よろしくお願いします。グッドボタンの数が多ければまたこういった、出玉操作の部分とか、ちょっとパチンコの闇の部分についてね、深く話していきたいと思いますので、ぜひともグッドボタンよろしくお願いします。それでは今回の動画、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。